これから理工学部物質化学科材料理工学コースを紹介します。今回はコースに所属する3つの研究室について紹介します。こちらは精密万能試験機と呼ばれる試験機で、主に材料を引っ張ったり曲げたりして材料の強度を調査する用途で使用されます。なぜ材料の強度を調査する必要があるのかというと、その材料がどのくらいの力を与えるとどの程度変形するのか、どのくらいの負荷を与えると壊れるのかということを知らないと製品の設計ができないからです。このくらいの太さの柱があれば壊れない気がするで作られた建物には怖くて進めないですよね。引っ張り試験はこのような形状の試験片の両端をつかみ、試験開始とともに引っ張っていきます。今設置されている試験片はこちらと同じもので、厚さ1ミリメートルのアルミニウムでこれだけ柔らかいですが、これを引っ張って破壊するためには約1キロニュートンもの荷重が必要になります。またこれらはどれも引っ張り試験で破壊した後の試験片ですが、同じ板から切り出した試験片でも切り出す方向が違えば破断までに伸びる量や破断箇所の壊れ方に違いが出るので、このように試験を行うことは大変重要な意味を持ちます。こちらが物質化学科材料理工学コース第3研究グループです。こちらでは金属の高温酸化に関する研究ができ、私の研究テーマは銅ワイヤーの酸化に伴う物質の揮発現象に関する研究を行っております。銅は高温で酸化しやすく、表面がこのように黒く酸化されてしまいます。この時質量が増えるので、これを測るとどれくらい酸化したかが分かります。これを測定するのが熱天秤です。私の研究ではワイヤー状の銅を酸化させたいので、このようにコイル状にします。これを天秤にセットして温度を上げ、800度で24時間酸化します。結果はこのような放物線状になりますが、実はできた酸化銅が少しだけ蒸気になって気圧しています。その量をワイヤーの電気抵抗変化で捕まえようという新しい試みにチャレンジしているところです。私たちの研究室ではクリーンルームと呼ばれる埃が少ない部屋の中にある薄膜作成装置を用いて薄膜を作った後、その特性を評価することで研究を進めています。新しい機能を有する薄膜を作るために、原材料の新しい組成はもちろん、新しい薄膜作成方法及び条件、薄膜の構造を制御する方法を検討しています。こちらが薄膜を作成しているところです。次に紹介するのは、作成した新しい機能を有する薄膜を評価する装置です。薄膜の特性を評価しようと思っても、その特性が新しいものから導出されるものだと、その特性を評価できる装置というものはありません。そこでこちらの装置は、別々の装置を新しい機能を評価することができるように組み合わせました。私たちは材料、作成方法、評価方法すべてにおいて新しいことにチャレンジしており、5年後10年後に役立つ電子材料というものを研究しています。いかがでしたでしょうか。材料理工学コースでは他にも金属、セラミックスなどさまざまな材料の開発や応用に向けた研究を行っており、ものづくりの根底にある材料について幅広く学ぶことができます。数学、物理、化学などのどの教科が好きでも興味の惹かれる分野が見つかると思います。生活を支える材料について一緒に学びましょう。